初めのうちは南東の風が強いので、南東斜面、沿岸部から南東斜面の地域が大雨になりやすい。勢力を少し弱めましたけども、もともと勢力が非常に強かった。ですので中心付近では非常に強い風が予想されます。さらに台風、動きが非常に遅いという特徴があります。非常に遅いので、同じところで同じような雨が降り続く大雨になって、地盤が緩んだり河川の増水があったりということが予想される。県内ではどのあたりが影響を受けやすいのでしょうか。現在九州の方に台風があるので、台風に向かっては南東風が吹きやすくなります。南東風が吹くとこういったところですね、この緑色の濃い地域、四国地方の東側の斜面、それから西部の鳥形山に近いようなところ、そういったところで大雨になりやすい。その後台風がもし北寄りのコースを通って進んだ場合には南風になってきます。高知県の中部、そういったところで大雨になりやすい状況があります。上野次長によりますと、最接近の時間帯が夜間になる可能性もあるため、明るい時間に避難場所に向かうなど備えておくことが大事ということです。